きネズミ。じゃあまあ、いらせた今。どのなんかね。大丈夫大丈夫。いいとこですわ。この船長も藤井って言うんだよ。どうなの？そう、ここみんな藤井全員藤井やん。竹牛食うけど、ね、竹牛食うけど、まず2人降りて、はい、荷物入れ、はい、はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。コース持ってるんだ。なんで味にこのサワなの？イカだって。イカだじゃなくてカワハギとかで、お先が柔らかいんだよ。うんうん、だからいいの。当たりが取りやすい、ポイントに。仕掛けした、仕掛けた。餌つける。アサリの餌つけようか。つけ方あるの？アサリ。アサリのつけ方あるの？あるある。このブヨブヨ、ここにかけて、で、目ん玉。目ん玉ない。これこれこれ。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 これ。こっちのところ。これこれこれ。これに引っ掛けて、これに引っ掛けて、ほんで、ここに腹綿がここにこれ、あるもんで、これを、この、なんていうの、こう、ほんでこの腹の真ん中、なるべく小さくつけて、腹のこの辺から食べ始める。で、一番最初にこのくっつけたこのビロビロのとこ、ここあるが、ここ一番最初、ここだけは残ってくる。ここ絶対食べんで。最後、それはこっからだ。そこが美味しいのにね。そうそう、ほんで。じゃじゃん。来たよ。君かね、さっきから食ってんのは。みんな鍵やって、健太郎も。金太郎、カワギっていうのは合わせるの難しいもんだよ。ここで差が出るんだよ。あー、なるほどね。この人はカワギ釣り女で、これほら、やん、りん、でも小さい。これで中ぐらい。チビちゃん、チビちゃん、チビちゃん、もっと大きいやつ釣らなくちゃ。さあ、しょくちゃん頑張んなよ。でも、お耳にできたわ。ちゃん、どこだ、カワガニか。やばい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 。いや、ゆっくりでゆっくりでよ。焦らんでいいよ。なんか引っかかってる。カワハギは？ちっちゃい。やってた。ちっちゃい。これちょっと返してあげた方がいいかな。ちょっと小さすぎるね。ちょっと小さい。まだ釣れるで。ああ。でもやった。やったじゃん。いいえ。よかったよかった。よかったよ。ちっちゃいけど。逆光やけど。あ、いいな、ちっちゃい。水サイズばっかりな。ちっちゃいやつやな。イエイ。やった。カワハギちゃん。あ、でもなんかうまいな、今回。いいか。大きいよ、今度は。そんなことないよ。ないけど、さっきよりは大きいよ。今どうしよう。いや、入れとけや。もうこれ、これあり？あり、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 やった。いや、いや、いや、ってなきゃおる。いいえ、ちょっと、うさぎのいい。
君が食べるです。食べられます。お父さんまだ来てないね。うん、来てない。来てない。マイケル。でもグレは開きにしてもこの時期美味しい。この間お父さん持ってきたやつ美味しかったよ。何にして食ったの？竜田揚げ。うん。ここは怒ってます。緑だね、目がね。毒があるんですね、君は。怒ってる。早かったね。早かった。あ、危ない。残念。ちょっと引いたよ、だいぶ今。やっぱり秋美だな。水の秋美やわ。水の秋美か。じゃあ変更や。餌変更や、うん、まあまあ、何でも食べるんだね。雑食なの。でもエビ食わんじゃん。おいおい。あ、あんま大きくね。コチヌだ。コチヌ。コチヌ。わあ、ちっちゃい。おお。ああ。これがチヌだ。まだいる子供。うん。本当にピンポイントで取れるもんなんだね。可愛らしいでしょ。可愛らしい。俺はちょっと寂しいな。可愛い。可愛いな。しょうこちゃんちんだよ。どっち？大きい。大きいのに大きそう。うわ、コーン入ったね、今。うん。さっきより大きいじゃん。大きい大きい。おお。28。あ、ケミさん。じゃん。2連。すごいね。すごい。合わせてする。一斉のタイミングで食べたんだよ、これ。これ肝が、これここ肝。これめ。うん。どうする？どうしようね。なんか微妙なサイズやな。めっちゃバタバタしてるよ。はい。嫌いな同士やったらどうすんのよ。最悪やん。ちょっとやめてあげて言ってるから。もうかわいそすぎるからやめてあげて。拷問や拷問。王様ゲームぐらい嫌や。あ、ストレスが半端ない。
カワハギ。ちょっと大きいよ。俺のやつ大きいじゃん。大きい大きい。アサリ食ったじゃん。アサリ食べた。結構ちゃんと食べてる。よし。食事。口から出てる。